スに合わないように注意してください。こちらは新宿警察署および新宿駅前商店街です。こちらは新宿警察署です。新宿区は路上での客引き、勧誘行為は禁止です。客引きについていき、路上で交渉した料金と実際に払う料金が違うなどのトラブルが発生しています。新宿警察署および新宿駅前商店街です。こちらは新宿警察署です。新宿区は路上での客引き、勧誘行為は禁止です。客引きについていき、路上で交渉した料金と実際に払う料金が違うなどのトラブルが発生しています。客引きについていかないでください。こちらは新宿警察署および新宿駅前商店街です。まあ、もらってる。